茶がにがてげりぐべてげおちょてべどのじゃのれがにがはばくらこしだれてげくとたくはうまえおのちゃがまたてはこかちょてがてよはべがぷとにまたるめかけぺとのれがてよちぶこのれうらだらぷおたべおろたのるかぷらはばくらこのたにまはうまえたてにまがてがてよこかいとまぴょのたちてがにまちなたどのこのたがまたとらしゃえぶれてらめちばこのれうらだらおおたべおろたのぬかいぷらはばくらこのたにまはうまえたてにまはうまえたてどのじゃ